はい、スマホサイズ霊夢です。音声魔理沙です。声出しニトリです。皆様ついに実装されましたね。アウラゲート2の続編が、心待ちしていたぜ。ですね。ほんとこのゲームはアウラゲート2が実装されないと何をしていいかわかんないからね。確かに。今回もアウラゲート2の40層までの攻略動画を回数を分けてアップしていくね。攻略動画っていうのが正しいのかわからないけどな。細けえ答えいいんだよ。それじゃあ早速31層に行ってきまーす。今回のストーリーはどうなってるかな？前回はマーラ様を絡ませて世紀末覇者な感じだったから、シリアス路線だといいね。だな。またどこかに行ってしまったみたいですね。ふらふらと落ち着かない野郎です。まったく。やっぱり、私のことが気になりますか？別に、沢尻かな？そういう風に言われると、逆に話したくなりますね。別に隠すつもりはないんです。私自身も、よく分かってないだけで。でも多分、イザヤの言う通り、私は、虚とは違うんだと思います。じゃあ何なの？普通じゃない感じはあるけど、確かに。実は人間だったりして。それが、実は私、宇宙人でして。すみません、嘘です。龍脈を流れる魂のかけら。人間になりきれなかった霊的存在。そういう曖昧なものが持っていた人間になりたいという願い。それがアウラの力によって叶えられ姿形を得たもの。それがうつろです。そしてその点では私も大して変わりません。よく覚えてはいませんが、私もほにゃーっと龍脈を漂ってました。でも他のうつろと違っていたのは、人間に興味があっただけでなりたいとは思ってなかったこと。そして他のうつろよりもずっと後に生まれたことです。私の知る限り、この5つの世界のうつろたちは皆同時に生まれました。それが何年何十年、あるいは何百年前なのか分かりませんが、ある時突然この領域ごと生み出されたのです。でも私は、私がこの姿を得たのは、あなたと出会うほんの数秒前です。マジですよ。平和の世界であなたと出会ったのは、私が生まれた直後でした。あの時、人間を知りたいという私の願いが叶い、人間と意思疎通するための体と一定の知識、そしてあなたとの出会いが与えられた。きっとそういうことなんだと思います。うんうん、なるほどなるほど、うんうん、わかるわかる。嘘つけ。その顔は何もわかってない顔。女に共感を得て好感を上げようとしてるのが目に見えるぜ。すごいですね。私自身もよくわかってないのに、一体何なんでしょうね、このアウラゲートという場所は。まあともかく、ここで長話していても何もわかりません。先へ進んでみましょう。ここはうつろの第四の世界、従属の世界と呼ばれているみたいですよ。なんか見つけたのでぶっ倒していきましょう。シンボルエネミー倒さないと前に進めないしな。まあね、ヘルズエンジェルパーティーでどこまで通用するか見てみますか。以上、メガキンでした。じゃね。思った以上に余裕でした。しばらくこのパーティーでいけそうだな。ですね。
働きたくないなぁ。それはみんなが思ってることだぜ。できるなら働きたくないですよね。でも働かなきゃ家賃も払えないし飯も食べれませんよ。好きなゲームもできないし新しい本も読めなくなるぜ。じゃあ働く。素直で草。人間素直が一番だぜ。それじゃあ中に入ってボスをぶっ倒しましょうかね。あまり強くないボスであることを祈るぜ。ですね。もたもたするんじゃない、グズが。今月のノルマは終わってないぞ。胃が痛い。はい、頑張ります。スケジュールを見ろ。遅延は許さんぞ。はい、死ぬまで頑張ります。あれは人間？あなた以外の人間がここにいるなんて。あ？なんだお前は。関係者以外立ち入り禁止だ。今すぐゼロ。やはり悪魔でしたか。上司に化けた悪魔が襲ってくる。精神的苦痛がヤバそう。社畜さん血が削られていきそう。俺たちこれでもヒーローだからね。全然余裕だったわ。ほんと危なげもなく勝利できたな。まあ最初のボスですしこんなもんでしょう。なんと、あの人間は悪魔が化けていたんですね。でもどうしてそんなことを。ああ、ボスが。なんてことをするんだあんたたち。いや、あれは悪魔ですよ。私たちが倒したので、もう安心です。余計なことをするな。ボスがいないと俺たちどうしたら。あいつに無理やり働かされていたとかじゃないんですか。俺たちは好きで働いてるんだ。それが幸せなんだ。人間だってそうだろう。仕事にやりがいを感じているんだ。きっとそうなんだ。これが幸せなんだ。幸せってなんだっけ。難しい題材を切り出したな。一つ言えるのは、仕事が生きがいになることは絶対にない。真剣な顔して何言っとるんだこいつは。はい、てことで31層攻略完了いたしました。32層からは次回の動画でアップしますので、今後ともよろしく。